MJ さんありがとう。ねこれゴールデンだるま祭り99位なんですかこれ。なんかなんか新しいやつ。ホクピグさんありがとう。だるま大会、だるま大会、タータンさんありがとう。タコおいちゃんさんありがとう。昨日浦部さんありがとう。昨日すごかったね。反省会でもいい、ね、葵ちゃんさんすごかった。おはようございます。応援してってくれおはようございます。今日はファングフェス。のリハをして終わってからこりゃ持って。カメさんありがとう。大ちゃんさんありがとう。いつからその髪色に。いつだろう、1ヶ月。前くらいに染めて色落ちしました。色落ちしちゃったからあれですね。おはよう。大反省、あ、じゃあ反省会、反省会めっちゃいいね。くんさんありがとう。今日まで舞台参戦します。ありがとう。来てくれてる方本当に皆さんありがとう。今日3日目、ちょうど折り返しかな、中日ですね。より気合い入れて頑張るよ。ゆたちさんありがとう。タコ、あー大丈夫、これも転売もうそうだよまあ見なるんだからいいけど。黒猫さんありがとう。馴染んできましたがどうなんですかね。でも初めて舞台初めてって言ってもらえるっていうのは嬉しいなってすごい思いますね。昨日本当にそうマジでなんか緊張しなさすぎちょっと緊張したんよね。
どういうことって思うかもしれないけど、緊張感がなくて焦った、うわどうしようってなって緊張しなきゃって思ってたんだけど、だから1個目に出たやつはなんか緊張してなかったから、あんまりそれがね良くないね、多分緊張しなくて、それでなんかセリフが出てこなくなって、なんかアドリブみたいなことしちゃったの、なんかセリフが出てこなくていつもと違うことを言ってしまって、そう、でもエイスカさんに聞いたっていうか間違っちゃってみたいな、いつもとセリフ違うこと言っちゃったし、そうって言ったら、え、愛知ミスってたみたいに言われて、そう、いやミス、いやここ間違、なんかここいつもと違う感じにしちゃってって、で愛知は愛知じゃなくて、もうあの相手の方ね、あのが、間違えちゃってたと思ってたって、だから私はごまかせ、演出家さん的にはなんか普通にごまかせてて、そう悪いやつだよね、私相手に相手に被害を与えてしまって、そう、そのやり取りするもう一人の人がちょっと動揺しちゃってたから、そう、うわもうすいません、だけど葵ちゃんさんありがとうございます、そう申し訳ないよな、私もそんな自分がその立場だったらマジ焦るんで、マジで本当に相手から違うことをこう言われたら焦るよなと思って、本当にダイちゃんさんありがとうございます、真ん中の人美味しい役、真ん中の人が主役みたいなあれだから、主役というかまあモテない男のが中心の物語だから、そう一番の鍵を握る人、合わせる方は大変なんだよな本当に、いつそういうことが私にも起きるか分かんないから頑張んないと、本当葵ちゃんさんありがとう、対応しないとねっていう、大木さんありがとう、逆チームのメンバーとは会うっていうか、私も結構見てるからさ、 B のやつも昨日見てたので後ろから見てて、そう、会いますゆかちゃんとディノにね、チュジンヨさんありがとうございます、あ、今日プラチナフラッシュさん発売日だ、そうだそうやん、あ、カレンちゃんありがとう、おはよう、
タータンさんありがとう。それがインタビューでバリカタを、私これショールームする前にそのインタビューで答えてショールームで言ったんよ。その後インタビューの時に思いついた単語なの。そう、誕生日おめでとう。今使ってるねねちゃんが出してるアイロンじゃないです。これはアイロン、そのアイロンはちょっとあの楽屋に置いといて今日も使うから。あおいちゃんさんありがとう。頭の回転早い。いやでもそうそう、それしか出てこんかったな。それにしてはまだマシマシなあれだよ。チーム B、 私 A だよ。もうすぐ届く。おはよう。そう、クラビアは今回はジャージ姿ですね。ジャージ姿とかも ある。可愛いジャージだったんだよね。すごい。ああいうパーカー欲しい。なんかちょっと大きめ、グレーのジャージ可愛いよね。よいしょ。コンタクト、メガネし、コンタクトしなきゃなんですが、反省会は面白いから。進めたよ、ありがとう。いや反省会見てほしい。反省会マジで面白い。そして28日っていうことは明日のあれが配信があるっていうことなので、配信見てください。来れない方いると思うから配信で見てください。それがお得なんです、配信は。やっぱ2800円、オフショットも言える。そう、オフショットプラチナフラッシュ見てください。ツイートした。うん、久しぶり見えたショールーム、ごめんね。最近はバタバタしちゃってた。うん、反省会めっちゃ長いよ。ストラップついて、そうそうそう、配信にお願いいたします。そう、明日配信です。反省会見に行きます。嬉しい。反省会はどうしたら見れるの？反省会見れるよね、配信で見れるって。見てるよね。花岡くんが書いて他の男に詰めときました。伝えときます。じゃあ、いや好きそう。でも花岡さん、面白いね。好きそうだね。なんかね、すごい。ザ・草食系男子の極みって感じでした。配信は反省会付きだって。あ、配信はもう反省会付きだって。
みたいです。ヤシは髪染めて初ですね。そう、初のグラビア。そう、髪染めて。そうだね、あいつ目悪いです。はい、改めて日本、え、じゃグループで1、何やって、おはよう。あおいちゃんさん、ありがとう。反省会面白い、本当。配信はセットらしいからぜひお願いします。よし、私は今日のリハの確認をちょっと急いでしょ。ランキングを見ます。13位ユイチさん、12位フォクピグさん、11位ハゲジーさん、10位弁当ぶちまけ妖怪さん、9位オリさん、8位 MJ さん、7位イレッチさん、6位白川さん、5位しはやたやつさん、4位なみのり大ちゃんさん、3位チェジンヨンさん、2位タタさん、1位あおいちゃんさん、ありがとう。パケさん、ありがとう。フォクピグさん、ありがとう。頑張ります。いやー眠いけど頑張ってきます。今日も一日頑張ります。3日目、頑張ってきます。頑張るぞ、一日頑張りましょう、みんな。